どうも、うずです。今回はちょっと任天堂スイッチのお話、ネタになるんですけれども、未だに任天堂スイッチがなかなかちょっとね、品薄ということで、お店行っても在庫がなかったり、まあ、予約受け付けてなかったりがほとんどだと思うんですが、任天堂ストアの方で、先日告知が出ましたね。ニュースにもちょっとなってたと思うんですけれども、2017年8月22日から、予約受付ということで、その受け付けたものに関しては、10月以降の順次お届けという形になってます。というわけで8月22日に予約をしても、最速で届くのが、10月1日ということで、これ本当に最速だよ。だから8月22日に予約しても、予約する方結構ね、いると思うんで、10月に届くかどうかもちょっと怪しい状態になっております。それだけちょっとね、品薄ということです。まあ多分、任天堂スイッチっていうと、まあこれだけ人気だし、ゲームソフトも、ちょっとヒットしてるソフトもね、結構出てきてますし、今年の年末のお子さんへのプレゼントって考える方も結構多いと思うんですね。で、そうすると、まあ年末に多分、生産台数はね、上げるとは思うんですけど、ちょっとそれも怖いところがあるので、この任天堂ストア8月22日の予約、8月22日に予約しても1ヶ月以上、ちょっと待つことにはなるんですが、これの方がね、年末を踏まえると、ちょっと確実なんじゃないかなって個人的には思います。もちろんお店にもね入るとは思うんですよ、年末商戦に向けて。ただちょっとね、最近いろいろ問題になってるじゃないですか。いくつかのね電気屋さん、複数の電気屋さんを示すんですけど、まあ、スイッチのねちょっと当たりくじの件で、抽選券のね件でちょっとなんか問題があったり、まあ何かのちょっとセット売りみたいな販売方法を取っちゃってて炎上してたところがあったり、まあそれぐらいのものなので、任天堂ストアを使って予約を事前にしといて、まあ年内確実とは言えないけど、まあ年内に入りやすくするっていうのも、まあ任天堂ストアの方を使ってね、まあある程度確実にちょっとゲットできる方法を選ぶのもいいかなと思います。まあ確かにスイッチってお店に行くと予約してなかったり、まあ在庫がなかったりでちょっと大変なんですけど、でも意外とクレーンゲームを扱ってるお店なんか行くと景品で置いてあったり、まああとはさっき言ってたちょっと抱き売り商法的な感じでキープしてるお店があったり、するわけで、そういうとこがちょっとなんか気にかかるとこだよね。だからもうある程度一定のものを買い占められちゃってる感じでね。で、普通販売するものがないっていう状態、市場に。なんか変な感じだよね。そんなわけで、今回の動画はちょっと任天堂スイッチ、任天堂ストアさんの方が8月22日から予約を受け付けて、10月から順次お渡しできるっていう状態になりますよっていうニュースが出てたので、そのお話をさせていただきました。だから、任天堂ストアのいいところは、こちらね、本来パッケージ版で買うと、このジョイコンの方の色が限られた色になってしまうんですけれども、これを細かくね、右と左分けてカスタマイズできたりね、色の方。あとはソフト、一緒に欲しいソフトを、ここでね、合わせてセットできたり。まあ、あとは任天堂の公式版になるんですけど、プロコンとかケースとかも、ここで一緒に頼めるので、ちょっとね、お値段の方は決して安いとは言えないんですけど、まとめてちょっとね、注文したいって方は、ここでがっつりね、アップルのね、Mac 買うときと一緒だね。それと同じで、ここで注文するっていうのが一括でできるので、ここをぜひ、ちょっと覗いてみて、購入の方検討してみてはいかがでしょうか。スイッチね。私の動画はこんな感じで、ゆるく、いろんな情報の発信とか、あとは実際買ったものを試してみたり、レポートしたりする動画になってますので、そういった動画、嫌いじゃないなっていう方は、ぜひ、チャンネル登録の方もお願いいたします。では、また別の動画で、バイバイ。あと、ちょっとついでなんですけれども、ブログの方も最近、ちょこちょこと、アメブロなんですけどね、更新してますので、ちょっとガジェット系の話だったり、ちょっと YouTube の動画上で話さなかった、ちょっとしたトークだったりをブログに載せてますので、こちらの方も、もし、興味ある方は、ぜひ、下のリンクの方から飛んでいただいて、覗いてもらえると嬉しく思います。